お風呂の話で、ガスの方が強いとか乾燥機もガスの方が強いとか、そういうメリットデメリットとかって。そうだね。例えばなんですけど、風呂の浴槽にお湯をためる場合は、オール電化だろうがガス給湯器だろうが、時間的にも金額的にもオール電化のちょっと安いかなとは思うけど、でもそんな変わらずできると思うんです。でもオール電化のエコキュートで沸かし直ししようとすると、結構な電気代になるので、そこはデメリットかなって。お母さんと子供たちが先入って、お父さんが帰ってきました。で、また温め直すっていう暮らしをされている方は、ガスの方が使い勝手がいいかもしれない。なんだけど、今機械にもね、保温してくれる機能があるんで、冷めちゃってから温め直すとすごいね、電気代もかかるけど、冷まさないっていう方法があるので。なるほど、保温状態。保温状態保ってくれるんで、そうしたら比較的電気代そんなにいかないんで、そういう家庭はそういう機能を使っていただく方がいいのか